はい、皆さんこんにちは。佐賀キャッツでございます。6時20分ですね。こうあれ見てみましょう。ドルウォン、1379、この辺でウニャウニャですね。もう夜の部ですよ。はい、夜の部。はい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 、はい、楽しい。今日はちょっと楽しいかもしれません。明日の朝起きたらですね、起きて飽きたらですね、1380は超えててですね、1390に迫ってる可能性がありますね。おもろっていう感じですね、そうなったら。はい、なんかこのグラフの動きから見てるとですね、なんかいきそうな感じがしますね。さて本題はですね、まあ、日本の政治でございまして、これは昨日出たかな、7月10日10時57分ですね、ポストセブンですね。岸田文雄首相、自民党の選挙情勢調査で落選の可能性の分析、有力候補との一騎打ちの構図になれば一区現象がお膝元、広島一区でも起きるかということでですね、ちょっとだけ読みますね。現職総理に遠慮する素振りもなく、自民党内から次々とポスト岸田に名乗りを上げる現状は、まだそんな言うてないでしょ、誰も正式には。総理大臣の専権事項である殿下の宝刀、衆議院の解散権も岸田文雄首相が行使できなかったことに端を発する。それもそのはず、有権者の深刻な自民党離れは総理の地元広島一区までに、広島一区にまで及んでいた。ほんまみたいな。ですね。まあ、以下あるんですけど、貼っときますから読んでください。一区と言いますのはですね、そのですね、どう言いますか、その都道府県のですね、一番中心地なんですよ。東京一区というのをどこかと言いますと、千代田区です。そうですよね。真ん中ですからね。千代田区が東京一区。いえ、千代田区とね、文京区の一部やったかな。なんかそんなんですよ。で、広島行くといえば、もちろん広島市ですよ。広島市の一番真ん中あたりですね。ほんで、岸ちゃんはですね、現総理の岸田君はですね、その広島一区が選挙区なんですね。でですね、その広島一区にですね、こう、有力候補が出てくればですね、岸ちゃんといえども落選するかもしれへんで、ということですね。あのね、こういうことなんですよ。9月の20日と言われてますけど、自民党の総裁選挙があるでしょ。で、もう今も7月の10、11でしょ。で、今から2月後なんですね、総裁選は。で、もう来月、というか9月に入ったらもう総裁選モードに入っていきますからね。で、解散なんかあらへんわけであってですね、そのですね、もう岸田内閣での解散っていうのはほぼないと考えていいわけですね。まあ、ゼロではないですけどね。ある日突然記者が解散やとかって言うかわかりません。おい、国会召集せみたいなですね。言うかわかりませんけども、ですね、ほぼないと考えていいんですね。そうするとですね、その9月の総裁選で岸さんが再選されるという可能性は、これもゼロではないけど、限りなくゼロに近いんですね。99.99% ぐらいはですね、岸さんではない人が総理になるわけですね。じゃあ次の総選挙はですね、岸田ではない人が解散ってやるわけですよね。誰になるかわかりませんよ。私は小泉進次郎がですね、こう一番こう有力ではないかなと。別に小泉進次郎が好きなわけちゃいますよ。あんなおバカ嫌いですよ、私は。どっちかっていうとですね。でも、可能性として高いのは小泉進次郎だろうなと。おバカは大体みんな、政治、議員さんたちはみんなわかってるわけですよ。あいつはアホやって。分かってるんですけどね、いつも言う通りね、自民党の議員何考えてるかっていうか、まあ、自民党他の議員もそうですけど、共産党と公明党以外は大体そうですけども、自分が次もう一回議員に当選するかどうかっていうのは一番の関心事なんですね。で、自分が当選するためには、その自分の所属してる党の勢いがなければあかんわけですね。その党の勢いっていうのは、そのトップのですね、この人間力というか魅力でですね、だいぶ形成されるわけです。今、岸田さん最低上。今、岸田さんがあかんからですね、自民党のこう勢いはないわけですよ。で、ですね、岸田さんをだから付け替えようとするわけですね。その時に看板としてですね、一番ですね、こう見栄えが良さそうなのが、やっぱしですね、小泉進次郎かなという感じですね。女性がいいんですけどね、女性ね、高市早苗とですね、なんとかさん、今の法務大臣、外務大臣かな、
あの人ですね、あの人がですね、なんたらようこさんですね、名前がど忘れした、上田、忘れた、いいんですけど、いまいち地味なんですね、あのようこさんは。なんで高橋さんね、派手なんですけど、こいつちょっとやっぱり人間的にね僕は個人的には好きですよ、結構。好きは嫌いが好きですよ。なっては欲しいタイプですけども、ちょっと嫌われ度が半端ないんですよね。蓮舫の嫌われ方とはまた違う嫌われ方をしてるわけでして。半端ないんで、目がないかなと言ったら、進次郎って、みこしに担ぐにはちょうどええやんって。ね、ちょっとアホやし。ですね。なんで、まあ、それはええとしましてですね。それで、じゃあ、次の総理が解散ってあるでしょ。そしたら、岸田は一議員なんですよ。元総理というだけで、前総理かな。前総理は、あるいは元総理というのは一議員なんですよ。ほいで、世間には岸田って失敗したというイメージがこう染み込んでるわけですよ。まあ、広島の人にとってはね、地元でサミットまでやってくれたんやから、ええやんというのがあるかもわかりませんけども。で、ここで登場するのが石丸くん。話題の石丸くんや。この石丸くんがですね、散々インタビュー、いろんなインタビュー受けてましたけど、ある時ですね、半分冗談でですね、おお、そうですね、広島一区なんかいいですね、とかで言うてるんですよ。で、彼はおそらくですね、なんて言いますか、どっかの党に所属するということはないと思います。もう維新には、ですね、分むくれされてますしですね、自民党は一生懸命粉かけると思います。自民党は一生懸命粉をかけると思いますけどもですね、あの性格ではですね、人に頭を下げるっていうのがですね、多分ですね、さほどですね、お得意ではないからですね、自民党に入ったらですね、誰かボス作らなあかんでしょう。まあ、一匹狼でいけなくもないですけどね。一応、自民党には頭を下げなあかんわけでしょ。公認もらうわけですから。お金ももらうわけです。だから、あのおっさんのあの感じを見てると自民党には入れないということですね。となると、で、あのまま済ますとも思えない政治家になろうとしてるわけですから。現に政治家ですからね。そしたら、広島一区で出るとですね、キッシャン VS 石丸対決というようになります。さあ、どうなるでしょうかと。いうことで、もしかしたらですね、ここで石丸くんが勝ってですね、キッシャンはですね、比例復活、かっこ悪いみたいな。総理経験者が比例復活したら超かっこ悪いですよ。はっきり言うて。超かっこ悪いんですけども、その比例復活で、まあ、いけたらいいけど、比例復活もできないくらい。あるいは惜敗率というんですね。自民党がですね、比例の中国ブロックでですね、その比例が例えば10人通ったとしたらですね、上から順番に、小選挙区の候補は全員1位なんですよ。1位で並ぶんですね。で、その1位の中でですね、滑った人、ですね、選挙区で落ちた人の惜敗率といいまして、その当選者とのですね、得票率の差ですね、がですね、まあ、99% の人がいて、こっちは半分しか取れへんかった 50% の人が、この 99% の人が同じ1位でもさっきに上がるんですね。この99っていう数字がですね、大きいほどですね、こう、先に入れてもらえるわけですよ。で、岸田がですね、10人まで当選できるようになって、11番目だったら落ちるんです。もう議員でも何でもなくなるんです。ということが起こるかもしれへんで、と。まあ、そういうことですね。まあまあ怒らないと思いますけど、もしそうだったら面白いやんと。いや、ありえますよ。辻元清美ってあのおばはんおるでしょ。いや、やかましい。もう一匹の方のおばはんはですね、大阪の選挙区、豊中市ですけど、主に。何区か忘れましたけど、そこでですね、もう2期か3期連続当選してたんですね。で、そこに維新の新人が挑んだんです。挑戦したわけです。ね、辻元ああいう性格ですからね。で、全然、相手ならああいうな、言うやったわけですよ。負けよって。負けよってね。さっきと同じ方式でですね、立憲民主は近畿ブロックでのですね、何人かの枠があったわけですよ、比例の。そこにも入れへんかって。ただの人になるよって。それをね、民主党、じゃあ立憲民主はね、次の参議院選挙の全国区の2位かなんかに入れよったんですよ。絶対当選ですよ。豊中市民の思いを無視してんね、立憲民主党は。ほんまに。腹立ちましたね、あれね、ほんまに。まあ、ええんですけど。はい、ということでですね、このですね、ニュースポスト7ですね。
岸田文雄首相自民党の選挙情勢調査で落選の可能性の分析という、まあ、このタイトルの記事のところを貼っておきます。はい、皆さんどうもありがとうございました。